選手の力見せてやれ。ゴールキーパーだと思って舐めるんじゃねえぞ。さあ行ってくれ。キック力はチーム一だもんね。俺はサッカーで生きていくんだ。ゴールは派手な方が映えるよな。全力を見せるぞ。これが俺の力だ。何があってもこのシュートだけはお前たちの連携見せてやれ。みんな行け。もっと上。こいつを食らえ。これがメキシコの俺たちのサッカーだ。